ボールは飯田。この飯田のスリーポイントが入るか否かも一つポイントになる香川。ペソンに渡して外、上田のスリー、2節ぶりの出場フェルプス。そのフェルプスの後ろ飯田、間入ってきてブラントマン判断、ゴールした。バーグからうまくここはバック背面パス、ヘソンへ。もう一度飛びた、今度は入ってきて中、パスをカットした、ディフレクションあって、そのままヘソンから久岡入り込んできた。クリーナーは今日これで6点目となります。ヘソン、ここはファールがありました。フィッツジェラルドのファールはならず。ボール、ヘソン、ヘソン、ヘソン入り込んでいって遠い距離フローター。今日も見事に見せてきました。来るのフェルプスをここは見事に防御した。今日これが最初の得点になります。ボールはウエラ、ヘソン、ヘソンゴールした。後ろからクリーナーの手が伸びましたが大丈夫。バウンスパス、ブラント、外空いている、ヘソン、コーナーからのスリー、立て直す、まだ久岡キープ、中、アリウープはいかなかった。ブラントから外へ、ヘソン、またスリー来た、あー決まる。飯田どうする、ヘソン、久岡、久岡入っていってシュートは決まる、バスケットカウント。久岡、今日も動きます。久岡、ヘソン、くるっと回ってファールあって、バスケットカウント。ショットでした。ゴールからは一別もくれずに最後決めていきました。今度はヘソン、スリーポイント、ここはどうか、上田決める。激しくフェルプスとのマッチアップ、相原ボールキープなるか、ヘソンが取る、そして中へ、うん、筑波拓郎。残りもう20秒、第3クォーター、バーグ、ボール回ってヘソン、スリーポイントきた、ヘソン、前には河野、飛ばした、押し込んだ、タガーブースターのクラップ、落ちた落ちた、そしてそのままもう空いている無人のゴールへ、久岡。